守りたい信州の財産、今回はオルゴールです。下諏訪町の株式会社オルゴール、精密工業の地諏訪で手作りオルゴールを手掛けます。この道50年の柴垣社長以下10人が製造販売に力を合わせます。新しいオルゴール製品を作るときは、まず作りたい曲を楽譜に起こし、編曲を加えながらオルゴール用の設計図面にしていきます。設計図面をもとに真鍮でできた円筒形のシリンダーの表面に針を打っていきます。針で弾いて音を出す振動板は手作業で調律を行います。櫛のような金属弁一本一本を正確な音になるように慎重に削ります。同時に削り方によって音の伸びや深みを変えていきます。曲論しますと鳥肌が立つような音、まあ本当に素敵な音、素敵な編曲というようなことを発展していくんですがね、音のこだわり、それから品質のこだわりということだと思いますね。シリンダーと振動板の噛み合い調整は、音の豊かさやリズムを左右する作業です。繊細な手仕事には技とともに受け継がれているものがあります。技術というよりも思い、オルゴールに対する思いとか、そういうものを難しいですけど引き継いでいきたいなと思ってます。量産品にはない音と、オーダーメイドや記念品としての価値が見直され、海外からも注文が入ります。東京オリンピックに向け、高い技術力を世界に売り込もうと考えています。こういういい曲、いい音、いいものが外国の皆さんにね、分かってもらえるというね、ことが夢ですね。日本に、あるいは諏訪のこの地にこんな素敵なね、産業があるんだよということはね、広めていきたいなと思いますね。美しい音色を生むこだわりのオルゴール作りをこれからも続けます。